Welcome back. We are back on Yakuza Kiwami 1. In the last video, we found this girl at this bar where there was a murder. So, at Bacchus, which, shout out to Bacchus, that one dude. I'm pretty sure that was his name. If not, I'd have to watch Zero again, or play it again. But, let's go talk to... Haruka. Let's go. Alright, let's go. She's no Makoto, hopefully. Man, they're shocked that there's life on this fucking story. Yeah. I just recently found out. Kahi Boulevard Coin Locker. I'm going to forget about that. Yeah. Most likely, I will forget about that once I'm done doing whatever this is. Because I gave her a ring. I want that back. 自分のお母さんだよ。理由がなくちゃ探しちゃダメなの。いや、野暮なことを聞いた。すまない。ちょっとちょっと。あなたたちどういうご関係？どういうって。で、何？あなた。この子のお父さんかなんか？No. いや、違う。お父さんじゃないのに、こんな時間に女の子を追いかけてるの？ How am I dragging her when I'm just following her? ダメだよ、嘘ついちゃ。こっちは見てたんだから。二人とも悪いけど、交番まで来てくれる？ダメだよおじさん、私ひまわりに連れ戻されちゃう。まあその辺も署でゆっくりね。ほら行くぞ。ん？何やってんの？今逃げようとしたね。なんで逃げようとするんだね。ああ、なんだい？これ以上お父さんのこといじめないで。は？お父さん見た目の割に気が小さいの。だからさっきから動転しちゃってて、父に代わってお詫びします。だからもういじめないでください。ああ、じゃあ本当にお父さんなんだね。はい。お父さん、あんたいい娘さん持ったね。あんたももうちょっとしっかりしなくちゃな。もういいですか？ああ、いいよ。行こう。Why would he buy that? Just wondering, why would he be like, oh, okay. Why? I literally just said I'm not her dad. 君はお前に手紙を届けに来てくれたの。お母さんからの手紙、毎月ひまわりに。最近ユミに変わった様子はなかった。変わった様子？Come on, I wanna listen. ねえ。See that girl wearing one with a white hoodie? Yeah. You see her with the upper shower? You tell her stories? I mean, I'm literally her dad.Yeah. Let me save real quick.
Okay. That's not a word. I'm most likely never gonna need them. この中に店を構えるなんて簡単にできることじゃない。きっとお母さん頑張ったんだよ。そうだな。私こんなに高い建物登ったことないよ。上からはどんな景色が見えるのかな。カムロ町どころか東京中が一望できるだろうな。すごいなお母さん。 I guess never tried。そういや、さっき警官に呼び止められたとき、よくとっさにあんな嘘を思いついたな。私とおじさんが親子だってこと？知らない人から見たら別におかしくないでしょ？大した名演技だったぜ。将来は女優になれるかもしれないな。さすがにそれは無理だよ。しかし、俺もいつの間にか。そんな歳になっちまってたのか。子分ならまだしも小学生の子供か。想像もつかねえな。子分の方が想像つかないよ。You'd be surprised。That is a lot of floors。It's out, my dude。ちょっといい？No。 何してるんだ？おじさん、60回押して。あ？あ。What？ 驚いたな。暗証番号か。お母さんがね、手紙で教えてくれたの。お店の自慢の一つだって。Why would there be a security code?And also, I don't know. Fancy. That's a pretty cool place. Wow, お城みたいに広いね。フロア丸ごと全部だなんて大した店だ。バブルの頃でも見たことねえよ。バブル？そのなんだ、景気が良くて日本中みんな金持ちだった頃だ。すごい。それじゃあおじさんもお金持ちだったの？そうだったかもしれねえな。今じゃ全部弾けちまった。So this is Mizuki. Not bad. The flower tattoo on her chest. Interesting. When I said Yumi probably doesn't even know that she has a sister. Guess I'll have to find her and ask myself. Haruka, お前なんで孤児院に？わかんないよ、そんなの。お前がひまわりにいたのも母親は知ってるんだろう。なら。どうしても迎えに来ることができないって手紙で何回もわけ聞いたんだけど、それしか。ユミもそう言っていたのか。うん。ただ最後にお姉ちゃんが来た時、お母さんからってこれをくれたの。でもその時思った。私本当にもうお母さんと会えなくなるかもしれないって。Hey guys, welcome to my bar. How's it going? あんた、キリュウさんでっか。元堂島組の。
お初にお目にかかります。わし、五代目近江連合本部の林万ね。噂よく聞いてます。近江連合ってことは、錦山に頼まれたのか。俺を狙ってるんだろう。いや。I have a phone call. Can I get that? 電話鳴ってます。どうぞ金銭と取っとくんなれや。キリュウだ。伊達だ。キリュウ。100億の星が分かったぞ。ユミだ。お前が追ってるユミの星だ。なんだって。現場に指輪が落ちてたらしい。指輪？ああ。10年前、お前から預かったあの指輪だ。とにかく、東条会は彼女とその共犯の女を追ってるそうだ。Why did Yumi take the 10 billion? そうだ。明日、セレナで話したい。大丈夫か？ああ。そうか。お前らもユミとミズキを。いや、わしらが追っとんのは、そこのお嬢さんですわ。なんでこいつを？それは言えまへんな。わしも近江連合のもんですさかい。キリュウさん、おとなしゅうその子渡したってな。渡すと思うか？ほなぶっちゃけ言いますわ。我ほどの男をこんなところで殺しとうないっすわ。あんた、ずいぶん気が早いな。俺はこんなところで殺されるほどやわじゃねえよ。さすがキルさんでんな。ほなしゃあないな。おい、やれや、ぶち殺したれや。OK。遠慮なく行ったれや。Pretty convenient bottle over there in the corner. I'm a rogue. Hold on, man. Let me get up. So, let me... Okay, you don't have to be annoying.I don't know what that means. I have no idea still. I don't know how you're blocking that, but you're not. You would be. I mean, not there, but.Go over here a little bit. Oh, that's pretty cool. Oh. You wanna die in the water? I mean, not die in the water.I pressed square. What do you mean? You just too. Thank you. Thank you.That made no sense.
That's pretty cool. Someone better. なんで、なんで私この人たちに追われるの？ねえ、なんで？She basically. わからない。今はまだな。Except her mom or sister? Which one was it? Mother and child.I don't know. Shinzou Ishoku? Eh. Enmei no tame no shuzutsu wa mou genkai desu. Imouto san wo tasukeru ni wa mou sore shika.いくらかかるんです。いや、いくらかかってもいい。それで優子が助かるならやってくれ、日吉先生。お金の件は分かりました。ただそのためには適合するドナーが現れるのを待たなければなりません。それに運よく見つかったとしても順番待ちがあります。移植を受けられるまで一体何年待つことになるか。何年もって、それじゃ妹には間に合わねえ。何か手はねえのか、日吉先生。本当に手はねえのかよ。何とかしてくれよ。何でもするからさ。本当に何でもする覚悟ですか。ああ、妹が助かるならそりゃ何だって。臓器ブローカーの存在をご存知ですか。え、はあ、聞いたことはあるけど。まさか。私からそういう仕事をしている人間に連絡を取ることはできます。ただその場合、手術費用とは別にまとまったお金が必要です。いくらだ。3000万。用意できますか。おう、組長さん。松重。何の真似だ。俺に金を稼がせてくれ。3000万、どうしても必要なんだ。やり方はお前に任せる。だから頼む、力を貸してくれ、松重。やり方は俺に任せる。あんたそう言ったな。はあ、初めからそうやって頭下げりゃよかったんだね。えほんじゃ、これからは仲良くやりましょうや、組長さん。じゃあ、ユミの妹ってのがアレスの瑞希で、おそらくは100億の共犯。そして、ハルカはその娘だ。行方不明だったユミは、あの子にだけは会っていた。ああ。ごめんなさい、キルーちゃん。ちょっとお願い。あ、丁寧にね。セレナです。あの、兄貴ですか。シンジか。やっぱり
連絡取りたくて方々を回ってたんです。そうか、今どんな状況だ。実は今風間のおやっさん連れて逃げてます。何？あの後病院で手当てしたんですが意識はまだ。でも兄貴、あの状況から見ておやっさんを撃ったのは東城会のもんです。おやっさんの居所が知れたらまた狙われるかもしれません。今どこだ？信頼できる筋に隠れ家頼んでるとこです。落ち着いたらまた連絡します。連絡先はセレナで。いや、携帯を持ってる。All right. Welcome back. キリュー、何か当てはあるのか？いや、まだ思い当たらない。足を使って情報を集めてみるさ。効率的じゃねえな。仕方ねえ。例の情報屋のところに行くしかねえか。ひょっとして伝説の情報屋の話か？そうだ。知ってたか、サイの花屋。この町のことは何でも知ってるって噂の情報屋だ。だがそいつがいるのは例の公園の中だ。西公園か。ああ、通称サイの河原。ホームレスが住み着いた公園だ。奴はそのサイの河原の中にいるらしい。だが気をつけろよ。あそこは警察も不介入の危険地帯だ。一度中に入ると出てこられないかもしれない。だが行くしかないな。今の俺には時間がない。だってさ、はるかのことを頼めるか？ああ、ここも安全とは言えないからな。こっちで保護しよう。Alright. Alright? Oh. Out of order. Oh. What do I do? Yo, how do I get in? Yeah.Tell Pug's story for the reason your soul gets stuck there. The rush of falling becomes more enticing and the struggle to get up. How do I get in? Where do I go? Oh, okay. It was said it was out of order.What are you guys doing here? なあ、あんた、張り紙あったろ。使用現金。No, I never ちゃんと見たか。じゃあ、何されても文句ねえな。Oh, man. Everyone wants to fight you right now. うっせろ。こっちはヤクザに用はねえ。消えろって言ってんだ。公衆便所はみんなのもんだろ。15 bullets in his chest by now. はい。はい。ええ、そうです。わかりました。どうしていいそうだ。こっちだ。ご案内します。キリュさん、もう身元が割れたのか。サイの河原だぜ、ここは。ボスは地下の一番奥でお待ちしています。どうぞ。
Okay, so this is Purgatory. Pretty cool. We'll save. Alright. Okay. What the heck is this? Want a taste of my forbidden fruit? No. Stay a while, big guy. Sus. I feel like I would get like robbed if I did that. This is cool though. Also, how is this? This is underground, right? Like in the sewers or something? How? That's really cool. Kiryu Kazuma, 出所早々派手にやってるみたいだな。あんたがサイの花や。何の情報が欲しい？登場界の100億、それにユミとミズキって姉妹の情報だ。報酬はいくらかかるんだ？情報を集めるのも金がかかるんだよ。どこにでも俺の手下はいる。キャバ嬢のパンツの色から裏の取引、表沙汰になってない殺しまで、全て俺のところに話が入ってくる。そして俺はその星の数ほどの情報をつなぎ合わせて、客の欲しい正確な情報を提供するんだ。だから俺の情報は高い。わかるよな。今は無理だ。でも時間がないだろうな。おいおい、10年前、堂島の竜って言いや相当なもんだった。俺はヤクザってのが死ぬほど嫌いでな。だが情報屋ってのはとどのつまり覗き趣味でよ。あんたが天下の登場会敵に回して何しでかすか、実のところ興味津々なんだ。それじゃあ。だがただで情報をやったんじゃ他に示しがつかねえ。俺はフェアじゃねえことは嫌いなんだ。つまり仕事をしてもらおう。堂島の竜にしかできねえ仕事をな。闘技場か。そうだ。金の使い道を思いつかねえ金持ち、血見るのが好きな変態どもがお得意様よ。戦士は殺しても殺されても問題ねえ。ここはサイの河原だ。三途の川もすぐ近くってな。俺にしかできねえ仕事ってのは。3人勝ち抜けば賞金が出る。そいつを手に入れられれば、そいつを情報料としてもらおうじゃねえか。10年前、堂島の竜と恐れられ、自分の組長をその手にかけた仁義なき極道、キルーカズマ。迎え撃つはここまで2人勝ち抜き、米国第9殺人逃亡犯ダニエル・フェルマン。さあ、時間無制限、ルールなし。Okay.
Okay. Why is he dressed like a WWE creative fighter? That's what I want to know. Interesting. Okay, that's all you're gonna do. That's cool, bro. He's unconscious. Alright, he's definitely not dead. Yeah, it was not that hard. It was just annoying that he kept dodging. Great. またあったな。聞くですね、キルさん。即死と復生し、お好みは。その日本語、意味分かって使ってんのか。無敵の極道隊、無敗の地下王者。注目の一戦、今、ゴングです。Drink something else. Alright, man, I understand. I can't see anything. Okay, what?
That makes no sense. I died. He didn't even touch me. What the heck was that? That was pretty cool. Not gonna lie, that was actually really cool. I don't know what that was. I'm guessing that was that one ability that I got. が仕事する番だぜ。安心しろ。約束は守る。俺はフェアだって言ったろ。キリュウ。途上界の100億とユミとミズキって女の話だったな。途上界三代目は金が盗まれたことを隠していた。だがそれを錦山って直系組長が緊急幹部会で暴露したんだ。三代目を殺したのは俺は錦山だと踏んでる。奴の動きは四代目の椅子を狙っているようにしか見えねえかもしれんな。だが今の東上界は群雄割拠だ。三代目は死に、跡目もまだ決まってねえとなれば、百億取り戻した男が四代目だろう。錦山のたった一言の引き金で共食いの泥沼、任侠が聞いて呆れるぜ。百億を奪ったのはユミって女だ。こいつは匿名の垂れ込みがあったらしい。何？東上界で裏取ってるうち、妹の瑞希が事件の直前からアレス閉めて行方くらましているのが分かった。いよいよ本星ってわけだが、二人とも見つかりやしねえ。それで水木の娘はるかか。なんだって？東上界は水木の娘を探している。はるか今俺と一緒にいるんだ。はるか、そうだったのか。一昨日顔を隠した妙な女が来てな。そいつが探してくれって言ったこの名前が確かはるかだった。それがユミかミズキってことは。さあな。女の顔は見たが、俺にはそれがユミって女かミズキって女かもわからねえ。得体のわからんやつとは仕事もできねえからな。丁重にお帰りいただいた。なんだ、そうか、分かった。お前に客だ。客？見に行くぞ。足元注意しろ。何？こいつは。驚いていいぜ。ここが西の河原の本当の姿だ。5年前警視庁は50台のカメラを取り付けた。テロ防止なんかが名目だが、所詮大して役には立ってねえ。だがよ、俺は実際にこの目で見てるんだ。1万台のカメラを設置してな。おい、客の様子を見せろ。はい。伊達さん、地下、
何があったんだ。やつの行動をたどってみるか。やつの映ってる他の映像を出してみろ。伊達か。なんとも落ちぶれちまったもんだ。伊達さんを知ってるのか。ボス、10分前の映像です。ん？くそ。ボス、トラブルです。なんだ。ライブ映像に回します。キリュウ、伊達がヤバいぞ。Alright, we gotta go save Doctor. Which is how, which is, I'm assuming that's how you say it. そうだ、間違いねえ。俺はな、昔こいつにパクられたんだ。もう十分だろ。まだだ。100回殺しても足らねえ。電車は引っかんでる。一発殴んねえと気が済まねえ。バラしまえ。そうだ、バラしまった方がいい。何言っても無駄か。ああ、無駄だ。あんたの話聞く義理はねえ。なんだよ、どうする気だ。よせ、キリュウ。そんなにこの人やりてえなら俺を倒してからにしろ。あれ、That makes no sense.呆れた強さだな。あんた、well, you know me. サイの花や。久しぶりですね、伊達さん。キリュウ、例の誤差だった車はバッティングセンターに止まった。安心しろ。この情報量はつけにしといてやる。あいつは元警官だ。警察の情報を横流してたのを俺が告発したんだ。そのあとは知らねえが、こんなとこで会うとはな。キリュウ、ハルカさらったのは真島組のやつらだ。真島組？よりによって真島の兄さんか。伊達さんはセレナで待っててくれ。だがそれじゃ、その体じゃ真島組を相手にするのは厳しい。それよりもレーナが心配だ。分かった、気をつけろよ。
Okay. What was the point of that? Hey guys. You guys here to get some practice in? 久しぶりやの。キルちゃん。わしゃ、嬉しゅうてたまらんのや。堂島の竜と直接やり合える。本物の命張った喧嘩ができる。なあ、キルちゃんならわかるやろ。なあ。おじ。あお。笑いどころやないか。笑えや、これボケやめろ。ああ、はるかを返せ。別にええで。そこのドア入ったとこにおるわ。言うたやろ、ケルちゃん。わしゃ、お前と勝負できりゃそれでええんじゃ。本気で言ってるのか。本気も本気、大マジや。なあ、もうこれ以上じらすなや、ケルちゃん。行くで、勝負や。 Great.I have 40 points. I didn't even know I had 40. Jeez. Okay. I think health would be great.Grab him. I don't know why I couldn't grab him. Alright, hold on. Finally.
That was a lot. I got 50 points from that. やっぱりごついぜお前は。それでこそキルちゃん。まだまだ行くぜ。勝負はついた。はるかを返せ。アホ。死ねや、キル。あ、親父。なんで？ケルちゃんはな、俺の獲物や。このこいつをやるのはわしだけなんじゃ。マジム。親父。おい、救急車だ。早くしろや。おじさん。はるか。怖かった。怖かったよ。遅くなったな。すまなかったな、はるか。お前のことを守ってやれなかった。怖かったろ。うん。縛られて真っ暗な部屋に。でも外が急にうるさくなって、そしたら知らないおじさんが来て逃げなって。知らないおじさん？誰だ、キリ。いや、お礼を言ったらペンダントは持ってるかって。何のことだ？これ弓お姉ちゃんが。お母さんは？なんでお母さんに会えないの？ごめんね。嫌だよ。お母さんに会いたい。弓お姉ちゃん、お願い、お母さんに会わせて。ねえ、お願い。ねえ、はるかちゃん。今日はこれを持ってきたの。お母さんが持ってたペンダント。お母さんの？そう、はるかちゃんにって預かってきたんだ。だからもう少し待ってあげてね。うん。大事なお守りだから、これ持ってること知らない人に話しちゃダメよ。すごく大事な、はるかちゃんだけのお守りだから。そのペンダントを知らないおじさんは欲しがったのか？ううん、大事に持ってなさいって。これには100億の価値があるんだよって。見せてみろ。鍵付きか。無理やりこじ開けるってな。ダメ。言ってみただけだ。はるか、そのおじさん顔は覚えてるか？真っ暗だったから全然。でもその人、キリュウのおじさんにペンダントのこと伝えてくれって。俺の名前を？うん。何者なんだ一体？さあな、一つだけ確かなのは、俺たちはいつの間にか事件の中心に置かれていたってことだ。誰かと思えば組長じゃねえか。てめえ、柏木さんが世話してる組がケツ持ってる店にみかじめ取りに行ったっての本当か？おう、バッチリ稼いできてやったぜ。文句ねえだろ。ふざけんな！なんでそんなことした？
おいおい、そんなことも説明しねえとわからねえのかよ。何？ウゴのタケノコみてえに次から次へとビルが建ってた時代はとっくに終わってんだ。これからは限られた島を力で奪ってたもんが勝つんだよ。筋ってもんがあんだろうが！筋ね。柏木の頭が文句言ってきたら組長うまいこと言っといてくださいよ。てめえ。3000万、どうしても用意してって言ったのはお前だろうが。俺のやり方が気に食わねえって言うならお前のやり方で今すぐにでも直径に上がってみろや。何もできねえくせに偉そうな口聞くんじゃねえぞ。バカ野郎。てめえ恩を後で返す気か。すいません、本当にすいません。この詫びは縁故でも詰めていらねえよ。てめえの子分すらろくにしつけられねえグズの指が一体何の役に立つって言うんだ。ああ、すいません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 。たく、風間の親父の耳に入る前でよかったぜ。こんな情けねえ話で親父を失望させたくねえからな。今回だけは不問にしといてやる。次はねえからな。ありがとうございます、ありがとうございます。気流ならこんなことには。まあとにかくしっかりやってくれ。